まあ、もし 3.6 でね、まあ、なんか神様レベルカズハとかさ、まあ、ナヒーダの復刻とかカズハの復刻とか、まあ、勝利先生がまた復刻する可能性もあるしな、まあ、それに向けて原石温存したいっていう人も 3.5 はガチャ原石温存期間にできるんで、どうなんだろうな、次 3.6 とかで、ね、勝利先生の復刻とか、ナヒーダは 3.6 か 3.7 で復刻来ると思うねんけど、それ次第かな。そう、勝利先生はマジで人気なキャラってのもあるし、マジでヒーラーがいらなくなるレベルでカチコチのシールドで、正直万能キャラで人権だと思うので、うん、勝利先生は復刻の頻度が高いんよな。まあ、大体半年に1回は勝利先生復刻来てるんでね。まあ、原神で一番復刻が多いキャラです、勝利先生。まあ、また半年もしたら復刻来そうな感があるんよな。もう、スメール来て半年経ちますからね。スメール8月ぐらいに来たっけ？夏ぐらいだよな。もう半年経ってるな。なので、もうあと半年もしたら、我々はコンテーヌにいるんだと思います。楽しみっすね。どうもです。こんちゃちゃです。ねるめろと申します。突然私を呼ぶなんてどうしたの？もう見た目も好きだし、ずっと前から大好きだから。実はね、私も同じだよ。